猫のくしゃみは病気のサイン。猫のくしゃみを時々見ることがありますが、どんな時にくしゃみをするのでしょうか。病気のサインなのでしょうか。くしゃみの原因。猫は鼻で呼吸する動物。空気中のホコリや香水の匂い、タバコの匂いなどが鼻に入りムズムズしてくしゃみが出るのです。連続したくしゃみ。くしゃみを連続で何回もしたり、鼻水が出て止まらなかったりする場合は病気の可能性があります。鼻水の色がいつもと違う場合も気をつけましょう。猫風邪。くしゃみが止まらない場合は風邪や感染症のリスクがあります。続く場合は病院に行って診察してもらいましょう。ためになったらチャンネル登録お願いします。